はい、皆さんこんにちは、大久保です。今回もご質問いただきました。ご質問ありがとうございます。初コメです。初コメありがとうございます。アゼラインさんがいいと中国の動画で知って、日本で買えないかと思い、エトボスのバランシング VC クリアスポッツというジェル状美容液を見つけて使用していますが、アゼラインさん誘導体と書いてありました。これはアゼラインさんとどう違うのでしょうか、ということでありがとうございます。今回の動画ではエトボスのバランシング VC クリアスポッツ、こちらの製品に注目して、アゼラインさんとアゼラインさん誘導体何が違うのかということを考えていきたいと思います。はい、では今回も早速行ってみましょう。まずですね、エトボスのバランシング VC クリアスポッツ、こちらの製品チェックやっていきたいと思います。ということで、こちら公式サイト、エトボスの公式サイトにやってまいりました。今回の製品がこちらですね、バランシング VC クリアスポッツっていう、こんな感じの製品です。公式サイトで1本あたり2750円、定期コースで2475円ということで、そんなにめちゃくちゃ高いコスメっていう感じでもないですね。そしてレビュー件数が277件あって、平均満足度 4.4 でね、これすごいですよね。僕も思わずですね、Amazon で購入してしまいましたので、また届き次第ですね、皆さんにお見せしたいと思います。ということで、詳しく見ていきたいんですが、顎の周りやおでこのトラブルも、大人の肌悩みもケアする滑らかジェルということで、こちらジェル状の美容液ということなんですかね。季節の変わり目などに揺らぐ肌を、来ました、アゼライン酸誘導体がケアするということで、さらに安定型ビタミン C 誘導体が、頬や小鼻周りを滑らかに整えますみたいなことが書いてあります。オイルフリーなんですね。こちら7つの不使用ということで、石鹸系界面活性剤、鉱物油、シリコン、着色料、香料、パラベンフリー、そしてアルコールフリーということで、ちょっとこの添加物どうなのみたいな感じで言われやすい、こちら7つの成分が不使用ということで、まあこれも人気の秘訣かなと思います。そして成分としてですね、アゼライン酸誘導体、安定型ビタミン C 誘導体ってなんかすごく良さそうなんだけど、これ具体的に何ですかっていうものですよね。皆さんそんな時はですね、この米印みたいなところをチェックしてみましょう。はい、こちらですね、米2、生肌成分、アゼロイルジグリシンカリウム、そして米3、ビスグリセリルアスコルビン酸ということで、こちら2つの成分がメインの成分、アゼライン酸誘導体とビタミン C 誘導体ということになります。はい、ということでマインドマップに戻ってまいりました。まずアゼライン酸誘導体、詳しく見ていきましょう。こちらバランシングクリアスポッツに入っているアゼライン酸誘導体っていうのは、具体的に言うとアゼロイルジグリシンカリウムと呼ばれる製品なんですよ。英語で言うとポタシウムアゼロイルダイグリスネイトっていうやつなんですよね。はい、皆さん PAD って覚えましょう。これがアゼロイル酸誘導体ということになりますね。で、こちらのアゼロイル G グリシンカリウム、これどれぐらいの効果あるのということで、まあいろいろ研究見てみたんですが、一つ研究見つけました。主鎖に対しての有効性が認められています。で、皆さんが気になっているアゼライン酸誘導体とアゼライン酸、これどれぐらい違うのっていうのは後ほど詳しくご紹介させていただきます。そしてもう一つの主要成分であるビタミン C の誘導体なんですが、こちらビスグリセリルアスコルビン酸 VCDG っていう、成分が使われています。ビタミン C にグリセリンが付加されたような形をとっていて、アスコルビン酸の不安定さを改善して、さらに保湿作用も向上させたよっていう、そういう成分みたいです。ということで、一旦まとめますと、バランシング VC クリアスポッツに入っているのはアゼロイルジグリシンカリウムと呼ばれるアゼライン酸誘導体と、ビスグリセリルアスコルビン酸と呼ばれるビタミン C 誘導体、この2つが入っているんだよということになります。ということで、本日のメインのご質問でございます。アゼライン酸誘導体とアゼライン酸、これ何が違うんですかということで見ていきます。それぞれのメリットデメリットについて1つずつチェックしていきます。まずアゼライン酸です。アゼライン酸っていうのは海外で医薬品として認可が下りているので、臨床研究っていうね、医薬品の研究とか論文みたいなものでしっかりと有効性と安全性が証明されているんですよ。有効性と安全性が証明されているからこそ医薬品に慣れているっていうことですよね。このアゼライン酸のいいポイントなんですかって言われたら、有効性と安全性が証明されていて医薬品として使われているっていうことですよね。ただし医薬品であるがゆえに気軽に使用できなくなってるんですよね。ドラッグストアだとか Amazon なんかで気軽に手に入れるっていうことができないんですよ。で、さらに国内では未承認ですので、国内で使いたい、このアゼライン酸をね、国内で使いたいっていう方は専門の美容クリニックさんだとか美容皮膚科さんに行って購入するっていうね、医師の診断を受けた上で購入するっていう方法しかありませんので、このアゼライン酸は気軽に手に入れにくい、毎日のケアではなかなか使いにくいよっていうのがデメリットかなと思います。もちろんその分医薬品ですので、しっかりと研究に
によって有効性安全性が担保されているというのが非常に大きなメリットかなと思います。じゃあ一方のアゼライン酸誘導体どうなのっていうことなんですが、まず大きなメリットとして化粧品である、だからこそ手に入れやすいっていうことですよね。バランシング VC クリアスポッツみたいに公式サイトだとか Amazon だとか通販だとかでね、気軽に手に入れることができるんですよ。これめちゃめちゃ大きなメリットですよね。一方、もう悪い点というかデメリットとして臨床研究が行われていないんですよ。アゼライン酸誘導体の報告みたいなね、研究報告みたいなのは探せばいくらでもあります。英語で検索していただければたくさん出てくるんですけれども、それっていうのは医薬品で行われているお金をかけた臨床研究とはもう全然レベルが違うんですよ。ね、個人がやっている研究だとか小さいクリニックさんでやってる研究、ね、いっぱいあると思います。ただそれっていうのは医薬品になれるレベルの研究ではないということで、ここのね、根拠というかエビデンスと呼ばれる根拠のギャップがすごく大きくあるんだよっていうことですよね。どっちが効くとかどっちが効かないっていうのは分からないんですよね。直接こう対決というか、比べたわけではないので、直接比較の研究が行われていない以上、どっちがいいということを言うことはなかなか難しいんだけれども、アゼライン酸誘導体はそもそも根拠がそこまでないものなんだよ。でも化粧品として販売されているからこそ使いやすい、毎日のケアに使いやすいよねっていうのがアゼライン酸誘導体になります。ではでは最後ですね、以上のことを踏まえて結論どうなのかということです。これね、僕の感想も含まれていますので、まあ、そういったことを踏まえてお聞きください。アゼライン酸はどうなんですかっていうことです。まずアゼライン酸です。エビデンスが豊富ね、海外で医薬品として使われている、もうこれで十分なメリットがありますよね。エビデンスが豊富で医薬品として使用されている。ただし毎日のケアに使うのではなくて、あくまでも治療に使うんだよ、だって医薬品なんですもんっていうような感じですよね。で、デメリットとしてはクリニックでしか手に入れられない、日本では未認可なんですが、美容クリニックさん、取り扱いのあるクリニックさんに行っていただければ、こちらアゼライン酸の入った医薬品ですよね、こちらを購入することができます。で、さらにクリニックに行っていただくことでスキンケア指導みたいなものを受けることができますので、そもそもこのアゼライン酸が必要なのかどうかとか、他にどういったスキンケアの方法があるのかみたいな専門的な指導を受けることができるっていうのも大きなメリットかなと思います。で、一方のアゼライン酸誘導体はどんな風に使えばいいのか、どんなメリットがあるのかっていうことなんですが、まず大前提としてアゼライン酸誘導体には臨床的な根拠がないんだよっていうことは知っておく必要があります。ただそこまで強い根拠が必要かっていうと必要ないんですよね。だってあくまでも化粧品、美容液なので、そこまで医薬品のような根拠、有効性と安全性の根拠が必要かっていうとそうじゃなくって、僕たちが化粧品とかね、コスメを選んでいく中で重要視していることって口コミ、個人の感想だとか使ってみたその感覚みたいなところって大きいじゃないですか。だからこそ今回のね、このバランシング VC クリアスポッツの平均満足度星 4.4 っていうのがね、僕はめちゃめちゃ気になって、しかもレビュー件数もしっかりあるんですよね。だからこそ僕は買ってみたっていうね、 Amazon で買ってみたっていう感じなんですよね。で、さらにこちら気軽に手に入れられるじゃないですか。 Amazon で2612円で買えるんですよ。こちらね、僕は Amazon で購入しました。2612円で1本手に入れてね、試してみることができるというのがこのアゼライン酸誘導体の良さかなと思います。以上のことを踏まえるとですね、アゼライン酸とアゼライン酸誘導体どっちがいいのっていうことを比べることはできません。ただしアゼライン酸はやっぱり医薬品として治療に使っていくようなイメージね、どうしようもできない肌荒れとか肌のトラブルに使っていく、治療として使っていくと。アゼライン酸誘導体はあくまでも化粧品だから毎日のケアに使っていく、美容液として使っていく、そういうイメージを持っていただくといいんじゃないかなと思います。はい、ということで本日はですね、アゼライン酸誘導体が含まれた、何だったっけこれ、エトボスのバランシング VC クリアスポッツという製品をご紹介させていただきました。これね、Amazon の評価もめちゃめちゃ高いんですよ。 Amazon でも144件のレビューがあって星4ついてますので、なかなかね、この化粧品系、特にこういう美容成分がしっかり入ってますよっていう、こういう系のちょっと高めの美容液でここまでの評価がついてるのってかなり珍しいので、僕も気になって買ってしまいました。また届き次第ね、届いて使ってみて、まあ、よかったなって思ったらさらに詳しいレビューやっていきたいと思います。レビューが気になるよっていう方はですね、ぜひぜひチャンネル登録をしてお待ちいただけますと嬉しいです。はい、ということでこちらのチャンネルではこんな感じで様々な美容関連の製品、サービス、美容整形について情報発信しています。こんなことを教えてくださいとか、こんな商品レビューしてくださいっていうリクエストがある方はぜひぜひコメントください。はい、今日はここまでです。またね、バイバーイ。